はこんばんは、オリーブです。はい、本来は前回の動画の最後の方で少し話していたんですけど、ボートの企画で考えてるものがあるので、それを撮影するっていう話だったんですが、急遽ボートに亀裂が入っているのを発見したので、最初にボートを直す動画から撮ろうということで、今回撮影しています。じゃあ実際にどこに亀裂が入っているのか見てみます。はい、これがボートの全体像なんですけど、ボートの右のフロートのある付近に亀裂が入っているので、これから実際に近づいて状態見てみます。はい、そしたら亀裂のある部分、この付近なんですけど、オールとフレームが邪魔なので避けていきます。はい、今避けたんで拡大していきます。はい、今ボルトが2つ見えるんですけど、この手前側の方ですね、このボルトの付近に亀裂入ってます。そしたら手前のボルトの周辺ですね、もうちょっと拡大して見てみます。はい、こちらですね、見えますかね。ボルトを締め込んだ時に力がかかってちょうど半円みたいな感じで船体にひびが入ってますね。この亀裂の直し方としては、ハンダゴテを使って溶かしながら溶接していこうと思います。ただこのままハンダゴテだけ使って溶接するのは難しいので、船体と同じ材料をこの亀裂に溶かし込みながら溶接していこうと思います。はい、で溶接する時に使う材料なんですけど、はい、ということで使う材料について説明させてください。いろいろと調べてみたんですが、プラスチックなどの溶接をするときは同じ種類の材質同士を使って溶接した方がいいそうです。どういうことかというと、同じプラスチックでもポリエチレン、ポリプロピレン、ABS 樹脂など様々な種類があります。なので例えば船体がポリエチレンなら溶かし込む材料もポリエチレン、船体がポリプロピレンなら溶かし込む材料もポリプロピレンにするといった感じで、船体と溶接で使うプラスチックの種類は同じものを使って修理するといいそうです。ちなみにポリエチレンやポリプロピレンなどにはさらに種類があるので注意が必要です。材料は使い終わった空容器や不要になったプラスチック製品でも十分だと思うので、入手はしやすいと思います。プラスチックの種類の見分け方についてですが、画像のように材質が表記されていることがあるので、空容器の裏側や下側などを探してみてください。表記の PP や PE などの英語の意味ですが、材質を表すものになります。わかる範囲で簡易的に一覧をまとめておきましたので、気になる方は一時停止をして見ていただければなと思います。材料の種類を細かく分けると表のようになりますが、個人的にはポリエチレン、ポリプロピレン、ABS 樹脂の3つのうちどれかに該当すれば修理に使っても大丈夫なんじゃないかなと思っています。それと用意する材料の色についての注意点なのですが、ポリエチレンやポリプロピレンは塗装がしづらい特性があるらしいので、溶接した箇所を目立たなくしたい方はあらかじめ溶接したいボートの色に近い材質を用意することをお勧めします。ちなみに最初は接着剤で修理しようとしましたが、ポリエチレンやポリプロピレンに使える接着剤は入手がしづらかったので、溶接で直すことにしました。FRP 製のボートは FRP を使って修理することができると思うので、説明は省略します。今回直すこのボートの材質は高密度ポリエチレンという材質を使っています。なので同じ高密度ポリエチレンを使っている商品を探して、それを溶かし込みながら亀裂を溶接すれば直せるんじゃないかなと思って、同じ材質のものを探しました。それが何かというと、汚いですけど灯油を入れる用のタンクですね。これも高密度ポリエチレンを使っているということなので、これを使って直していこうと思います。それでは亀裂を溶接っていうんですかね、をしながら直していきたいと思います。その前にまずは準備をしたいと思います。はい、ダイソーで買ってきて愛用しているハンダゴテなんですが、このままで溶接として使うには先端の方ですね、尖っていると使いづらそうなので、潰して平べったくしていこうと思います。で、方法としてはネジが両側についているので、これを外して、この先端ですね、小手先を外してハンマーで叩いて平べったくしていこうと思います。そしたらネジですね、外していきます。種類にもよるんでしょうけど、ダイソーのはネジ2本外せば外せるんで簡単だと思います。先端外していきます。
こんな感じでただ差し込まれているだけなんで複雑な構造ではないですね。問題はこの先端ですね。とんがっていると使いづらそうなのでヘラみたいに加工していきたいと思います。ネジ飛んじゃいそうなんで戻しておきます。よし、そしたら叩いていくか。木だと衝撃吸収されそうだったんで、下になんだろうこれ、レンガみたいなスロープ作る時に重しに使っていたやつですねを下に引いて叩いていきます。結構簡単に潰れていきますね。とんがっちゃってるけどヘラみたいにしたいから先端をちょっとサンダーで切りますね。グラインダーない人はヤスリで手で削ってもいいと思います。刃先を整えながらやっていきます。結構柔らかいんだな先端。ハンダゴテの芯の部分って結構柔らかいんですね。棒が曲がっちゃいましたね。まあ厳密にやんなくてもいいでしょうけど。はい、先端の方だいたいこんなもんでいいんじゃないかなと思うのでハンダゴテ元に戻していきます。あ、これ長さの調整ができるのか。使いやすいように少し長めにつけとくか。はい、こんな感じでできましたね。そしたら次はこのポリタンクですね。使う分にカットしてボートの方溶接していきたいと思います。この端材を亀裂の入ってる部分に当てて、その状態でハンダゴテで押し付けて溶接っていうのかなをやっていこうと思います。さあハンダゴテも温まったんで溶接していきます。ハンダゴテがなんか削った時銅の色してたんで、中身銅の色なんだと思ってたんですけど、熱すると黒く変色するんですね。ダメだ、くっついてない。意外と溶け込んでる。おお、くっついてる。やべえ、気をつけないとな。仕事が増えた。ぶつかっちゃうんだよな。小手先が L の字になればもっと使いやすいな。剥がれない。ちょっと小手の先使いづらいんで曲げてみます。今この石に当てながら刃先だけハンマーで叩いて先端曲げました。孫の手というか耳かきみたいな感じですねの形になったんで、ちょっとこれでもう一回溶かしちゃった部分溶接してみます。でもこっちの方が使いやすいと思います。じゃないとネジの部分が出っ張ってるんですけど、このネジの部分に当たってボット溶けちゃうんでやりづらいです。じゃあ続きもう一回やってみます。使いやすいな。こうなんか溶かして母材と練り合わせる感じで固めていくとしっかりつく感じがしますね。よいしょ。ちょっと母材と一緒に溶かし込みながら混ぜて、最後に仕上げで滑らかにしていくと。30W は、これぐらいのスピードでやる感じになりますね。ワット数が高ければもっと速いのかな。そしたら最後軽く研磨したいと思います。
見た目がちょっとあれですけど、表面触った感じツルツルしてるんですよね。横から見たところなんですが、触ってみても段差はあんまりない感じがしますね。これだけ直ってれば十分だと思いますね。あとはボルトを戻すだけですね。割れもなさそうですね。強度は回復したかな。はい、いかがだったでしょうか。ボートの亀裂の修理ですね、してみました。次回の動画はまた船の関係の動画撮るんですけど、温めている企画はまだちょっと先になりそうですね。チャンネル登録やグッドボタンを押していただけるとすごく励みになります。ここまでご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画で。さよなら、さよなら、さよなら。ボート以外の動画も撮ってるんですけど、やっぱりボート関連の動画がよく見られているんですよね。なので他の動画もガレージの修理だったりとか、車の修理だったりとかも撮影しているので、もしよければそちらも見ていただけるとありがたいなと思います。バイ。